こんばんは。エロ知ってるかとは一体どういう意味ですか？気になって仕方がない。エロ知ってるかってどういう意味だ？真っ暗来ましたかね。ああ、上り速度バッチリだ。こんばんは。肌野さん、もうそろそろかな。すいません、ダーマ見ちゃってました。はい。お、レイムさんいらっしゃいませ。スパイダーマンつい見ちゃってました。ん？夜じゃなくて色。うん。いや、寝てたわけじゃなくて映画見ちゃってました。ダーマ。瀬戸内海。あ、さっき終わりました。相変わらず充電祭りです。充電し放題です。こんばんは。タコ足。うん。うん。何がどういうことか分からん。というわけで、ですね、このホテルの予約取ってたんだけど、メールもちゃんと来たんですけど、なぜか予約が入ってなくてですね、なぜか入ってなくて、で、調べてもらったんですけど、痕跡がなくて、あと、ウェブ担当者の人は今日出勤してきてないそうで、で、結局、2号館じゃなくて1号館の方の次のところに泊まっちゃってます。1泊5250円かな、5000円プラス税でも、それはシングルの値段ですね。という感じで、なんか交互に寝なきゃいけない状態になってます。自転車、自転車はですね、結局自転車に関しては特に異常が見当たらないのと、あと音が再現しなくなってたんで、うん、確認したよ。なんで分かったんですか？でも確かにちょっとおかしな状況でありましたよね。フロントに、受付に電話したら空いてないっていう話だったのに、ウェブだと1個だけ空いてたっていう。あれはどういうことでしょうね。うん。ナオン。なんかモテモテ横っぽいな。で、まあ普通の、ホテルですね。ビジネスホテル。旅の。ですね。まあ結果的に泊まれたし、バッチリです。広いし、うん、で、これはさっき洗濯はですね、ランドリーサービスしかないみたいなんで、そこ の湯船の中にお湯は熱湯を張ってですね、そこに汚れ物全部突っ込んでしばらく泳がしといて、で最後にゴシゴシやって絞ったものをこのタオルにですね、そうそう、皆さんにそのテクニックをお見せしたかったから、わざわざこんなの見せてるんですよ。でこれを例えば自転車直ってないですよ。例えばお湯の出バッチリというか、やたら熱い湯が出るんですよ。でこれを、ちょっとこれ小さいな。でこれを熱湯風呂、音だけ、おっと危ない危ない。でこうして、でお風呂ガラス張りじゃないです、防音切った方がいいですか？でも私聞こえないしな。でこうして、でこうする、こうする、でするとほぼ脱水機にかけた状態と同じになりますよ。汚れはまあしばらく泳がしといたんで、少し薄まったぐらいだと思うけど、油汚れはなんとか熱湯で、後でちゃんと干そう。熱湯で溶けたかなってとこですかね。あと一応ゴシゴシやったんで、最後に。ということを、ホテルのタオルを無駄に使ってやってます。どうせあれ使わなくたって洗濯に回されるんで。というわけで、サイクルジャージ民宿とかだとですね、タオルがないんです。ここまでのことはできないんですけどね。メガネかけてるだけで、今いる場所はここです。こうスカイ軍団、そうスカイジャージは放送で前決めてもらったのがありますね。風呂入りました。ちょっと大浴場がなくてシャワーだけなんで若干物足りなかったですけどね。隣のベッド一つ空いてますけどね、さすがにそれで人入れたら怒られるような。お揃いのジャージ、お揃いのジャージってあれ普通にチームジャージですよね。白いってないんですよ。白はですね、マッドマックスじゃなくてスパイダーマン見ちゃってたんですけど、今日は、そうだ、明日はですね、
5、60キロ、確認済みます。そうですね。確かにそうそう。温泉は、近くに洲本温泉ってとこあります。で、こうして、ペイチャンネル見てないな。出ますね。で、お城はこれですって、うわ、見えねえ。以上。太鼓の練習が。T シャツが、お、上の方に見えるんですよ。真っ暗の中に城が光って、こんな感じ。わかんないか。あ、今ここまで出しっぱなしでしたっけ。というわけで、じゃあ、疑似アンクは聞こえないな。充電もそうそう。充電今回なんだっけ、パワーポンドにしたんで、モバイルブースターよりは充電楽です。1個で済むんで。白配信朝言っていこうかなと思ってますけどね。ただ明日あんまり寄り道すると、新幹線がそもそも空いてるかどうかが、JR サイバーステーションが夜10時半からもうやってないんで分かんなかったです。明日帰れないかもしれない。そうですね。キラティ。セーブと、そうですね。ローカルのプリンスホテルみたいです、ここは。ちゃう、ね、あ、お疲れ様でした。そう、夕飯も豪華だったんですよね。で、豪華な夕食のところでタコカレー食って、一晩、多分とりあえず1個ほっとけばいいっていうのは楽でいいですね。これ、あ、そうそう、日焼け。ですね、今日実はだって、予想外に焼けてた。T シャツの趣味が。そうですか？おしゃれかと思ってるんですけど。今日ですね、塗り方が甘かったせいか、むちゃくちゃ焼けました。あとこれ。このグローブの穴焼け。これかなりひどいですね。黒い点になってる。あと顔も結構ですね、熱いんですよ。だから会社に行ったらなんか言われそうな気がしますけどね。今日一日でこんなに焼けてしまった。なんか油断してたって、一応日焼け止め塗ったんだけどな。そっちの先がこんな。あ、神奈さん見てないです。というわけで、それはそれとして、で、今喉乾いてるんですよ。映画の間もずっと飲み物飲んでなかったんで。というわけで、これかっこ悪。前このビワサイダーっていうのは、房総半島でも食って飲んだことあるんですけどね。あれはなんか缶のやつだ。どっか行った。ん、汗で、そうかもしれないですね。途中で顔も洗ったし。じゃあビワサイダーでいただきます。瓶ごとですけど。あ、そんなとこに湯飲みとコップがあった。おお、ちょうどよかった。今日のアルコールじゃないです。ちょっと考えたんですけどね。じゃあ、お疲れさんです。乾杯。ちょっとぬるくなったかな。すいません。乾杯でなんか米稼いだみたいになってますね。うずしお、ちなみに玉ねぎソフトはやっぱり存在するらしいです。初日に行ってましたけど。昔の友達から教えてもらいました。なんかラグあるのかな、今まだ乾杯されてるのは。でも、ビワの香りがそんなに強くないですね。房総の方が、セトラシーぐらいちょっとビワの香りがついてたのもあるんだけど。でもこれビワ果汁入ってるんですけどね。甘いです。いや、香りがですね、これリアルビワが入ってるからなのかもしれないけど、スーパー多くなってますね。
飲んだことありますよ、向こう行って。プリンスの、まあそうですね、あのしばらくどうしようかって、あの困ってましたけどね。あ、リエさんかな、こんばんは。おつまみ、あ、おつまみ、あ、おつまみはですね、まだ乾杯されてる。ちょっと待ってください。あ、でもこれリアルビュアすぎるのか、なんかあんまりビュアっぽさが少ないんですよ。バリバリ焼けてますね。あ、あったあった、おつまみ。イヤスさんからいただいた傷んだおかきはもうないな。はあ、イヤスさんからいただいた時計食、それで食卓が来たらすごいことになるな。水、海っていうのはやっぱり私が想像したみたいに少ないとは思わないんだ。あ、イヤスさん、 IYAS さんという人で、昨日あのバッテリーも充電して家で充電してきてもらっちゃった人です。よく考えたらまだあの薄皮不満感も残ってるんですよね。丸々4個、ちょっとそれ持ってこよう。まんじゅうで乾杯。まんじゅうプリンス、この人はプリンスというより貴族です。グサマン、グサクリマン、グリマン、グサマン、いいマン。まんじゅうは栄養補給にいいね。あれ、アンパンがない。アンパンが消滅した。もちろんとまんじゅう、グッサ、ひわいひわい。どんだけバッグからいろいろ出てくんだよ。今日はラーメン大好き小池さんみたいだな。ピンボケ、あ、アンパンがどっかに消えたけど、まだこれが残ってた。ほぼ粉々になってしまったけど、あの昨日あれどこだったっけ、あの裏路地に入ったところにあったお菓子屋さんの店頭に、ただな、値段も名前もなく並べてあったおかき、こういうの餌だな。でもこれうまいんですよ。あ、コウスケさんいらっしゃいませ。あ、なんか重すぎ、私もそう思う。なんでここまで重いんだろうなっていつも思いますね。これ100円、あの粉っ粉になってる。まあでもこれはこれでうまいんですよ。うん、あ、まだ残ってる。ビオサイダー、いらっしゃいませ。やっと配信、これが一番盛り上がるんですよね、不本意ながら。まあでもこれも自転車旅行の一部だし。でもこれですね、あのえらい柔らかいんですよ、サクサクしてるんですよ。これ例えたら何になるのかな。ペイテレビはですね、皆さんの横にあるんですけどね、うん、まだサクサクしてます。ん、あ、柔らかいんですよ、全然。あのカリカリというか本当にサクサク。あ、岡田監督も言われたことあるな。おっと、晩ご飯は、あ、晩ご飯だ、そうだ、晩ご飯。でも今これ中開くとまずいんじゃないかな。あ、中も大丈夫だな、まあいいや。とスライム機、ハーサースライムっていうんじゃなくて、スライムに入ってくるとか。今何しようとしたっけ、思い出した。題名だけ、今晩のおかず来た。題名だけ、いいおかず。題名か、米稼ぎがうまくなった、わら、むふふ。例えば、できた超パンフだな、わら、桜木凛でお願いします。無敵ですやん、お試し視聴1分間が勝負だな。お前のすっぴん見せてみろや、恥ずかしがってんじゃねえよ、わらわらわらとかいう番組がありますね。マスコもいいよ。ちょっと面白そうなのが、出品見せてみろいや、なんとかわらわらとかいうやつ。で、夕食はです、あ、忘れた。よいしょ、夕食はですね、これはタコカレーってやつ。あ、でも見えるかな、わらわらわら。わらが4つ書いてありました、今。どこだったんだね。
これ映ってるかな、ちゃんとピント合ってますか。これあのご飯に対してルーがかなり多かったですね。あとタコがむちゃくちゃいっぱい入ってた。さすが1500円オーバー。あとこの右側に映ってるのがあのサラダバーなんですけどね、このあの淡路島のあの玉ねぎスライスがいっぱいあったんですけどね、この玉ねぎがですね、普通の玉ねぎと違うかどうかさっぱり分かりませんでした。私ごとり木の下じゃ本当にただのあのあ、おされっていうのはですね、チラシとか特になかったっけ。あの美味しかったです。昨晩がおされカレーですね。昨日のやつこれ映るかな。昨日の夕食おいくら1660円でした。なかなかあのグッドプライス、いいお値段がしましたね。昨日の夕食はちなみにですね、あの淡路牛のステーキ、サーロインステーキ 270g は1万円でした。これが昨日の夕食でも、このトマト味の焼きそばうまかったですよ。これはあの普通の焼きそばと違って、もう一点食べたいなとちょっと思う感じでした。ボッタっていうか、あれ多分あんまりギリギリまで削るってこと全くせずにあのメニュー作ってるんじゃないのかな。そうで、今朝の朝ごはんは、うん、ツイッターも美味しかったですね。で今朝作ったこれが妙に美味しかった。あのこの間の山口走った時の残りのスパゲティ 1.5 人分ぐらいと、あとあのたらこスパの素、これもこの間の残りで、何ヶ月前だっけなあれで、あとあのカット野菜100円ぐらいのカット野菜の夜その炒めたやつの残り半分また炒めて、で大量に汁が出たのは、まあ途中まで飲んだけど塩辛いから途中でちょっとあのトイレの方に捨てて、で汁切ったこの野菜炒め上に乗せたんですけどね、これが美味しかった。麺じゃなくて、これ下がただのゆでパスタだけだったらここまでの味にはならなかった。上と下がそれぞれ両方味付けされていてこそのなんか味でしたね。っていうのをなんか今日放送中にもどっかで言ったなというわけで、あとなんか宿放送的なネタあったかな。炭水化物、今食べるんだったらこっちの方かな。栗、何見えない、米食え、持ち上げますけどね、旅行中。そうです、玉木さん、ラーメン、そうめん。あ、それはなんかそのもこみち系のネタなのかな。日焼けすごいんですよ、シャレなんないです。ちょっと今日焼けすぎ、あの夜暑いんじゃないかと思うんですよね。で後ろこれエアコン26度にしてかけてるんですけど、全然なんかあの冷えてる感じしなくて、コーズばっかり。そうですね、 T シャツは M サイズです。お風呂、あのでもシャワーだったからあんまり分かんなかったですね。配信こんな時間にこんなまんじゅうとか食っていいのかな。一つぶぐり、イヤスさんからいただいた一つぶぐり。あ、でもエアコンは効いてるんですけどね。てかあの5、6000円台のビジネスホテルで、あのエアコン100円式はさすがにないんじゃないかな。いただきます。うん、おう、あー、苦めのお茶、あるお茶あるな、お茶、あ、下腹結構たるんでます。実は体重増えてるし、お茶、じゃあちょっとお茶入れましょうか。お茶入れよう。よし、もみまん、もみじまんじゅうですね。なんだっけ、あのもみまんって皆さんが卑猥とおっしゃいます、ただのもみじまんじゅうなのになぜだって、あの担当者がわざとらしいコメント残してたやつですね。で、これは
帰りすぐ近くにありました。あ、職人さんいらっしゃいませ。冷たい第一からって、あ、そうそう、第一なんですよ今いるプリンスホテルは。というわけでお湯が沸くまでしばらくお待ちください。水入ってます。線で書かない、あ、マジックで。なるほど。え、明日の船の時間、あ、そうか、船の時間結構タイミング測っとかなきゃまずいですね。ただ明日山の方に行こうと思ったらどんだけ時間かかるかわかんないんですよ。ん？いや、水は早く、あ、それだ、それだ。すんなり家10軒目ぐらいでした。全部捨ててなくなるようなことはしませんでした。伊東料理場どこなんでしょうね。いや、これ存在実在するのかな。あの、こう、こうなの。パンク1時間ぐらい電話かけてましたよね。ネットで調べるのが時間かかるんですよ。予約エラー、そうそう、そういや、そうだ、確かにそうですね。何しちゃったの。鹿のやつ、ん、あ、鹿のやつありますよ、ありますよ。ユニクロ、あ、そうですよ、これユニクロのやつです。ヨギドのやつは、おいくつで挑戦されてるんですか。おいくつで、ん、私の年齢だったら41ですけど、そういう意味ですかね。おいくつって、いや、なんかあのお雑煮の餅は何個でチャレンジしますかみたいな意味かと、ちょっと今しよう思ってしまって。マイク、あ、マイク忘れてた。 iPhone ソフトバンクの方です。ん、あ、本当に豊洲町ってあるんですか。18歳、ありがとうございます。倍上様読みかよ。うん、29歳。永遠のって聞くのは何だっけ、あれは10何歳だっけ。ん、学生さん誕生日は10月。うん、ご結婚されてるかどうか、どうしようかな。ん？中に大生お茶。うん、まだうんともすんとも言わないですね。どうもね。大和郡山ってどこですかね。いや、女性リスナーである可能性はですね、2割ぐらいかな。2割でもちょっとあの期待しすぎかもしらんけど、ヒゲが濃いですが、ほら見ろ、ほら見ろ、うん、略おっさんかよ。あの、ん、自転車かな。あ、頭痛いのは昨日のあれですね。ヘルメットでどっか血行がおかしくなってたみたいです。ヘルメットを取った瞬間に解消しました。ん、奈良か。ああ、肌に張りが、あの、今特にですね、あの、汗っていうか、あの、テカっちゃってて、どうしてんのかな。ガチ勢って何。ガチ勢って VIP みたいなもんですか。サイドか、リアサイドから、淡路島のホテルから、そうです、淡路島の真ん中あたりのホテルです。二人でタンデム、イオンはですね再現しなくなっちゃって、でもあとさっきまたなんかあのちょっと乗ったらギーとか言ってたんで治ってないですね。ヘルメットはギロー、え、ギローって言うんですか、のジロ、 GIRO って。私はですね OGK が頭に合うからずっと OGK なんですけどね、あの他のジロとかはですね、なんか横幅が狭い、あれってなんかエイリアン頭っぽいイメージがあるんですけど、中に入る頭って。あ、ダメだ、ちょっと追いつけない。いつもはどこら辺で挑戦。いや、あの、私これ挑戦でやってるわけじゃないんですよ。10年、99だから14年間やってる趣味です。で、その趣味を皆さんにどういう、この趣味のどういうところが面白いかっていうのを
お伝えしようと思ってですね、っていうのはこれ耳にタコなんで皆さんには大半常連で見に来てる人はあ、もう時間が、あと4分か、湧いてきました、湧いてきました、湧いた湧いた、湧いちゃう。いや、雑談枠ってあまり基本的に取らないんですよ。で、明日一番最初にやった場所っていうのは自転車旅行かな、川口湖に、あ、延長動いてないです。おお、ミニタコ。そう、無理をしないっていうのはもうホームページやってた、あれこれこう押した状態でやるのか、あれ独身なのですよ、あれここか、あれ、あ、出た出た出た、あちちち、うわ、これ外が、あれなんで暑いんだこれ、あち、これってこれしたら熱くなるもんなんでしたっけ、熱いよ、ポッとしたら熱くなるんでしたっけ、少なすぎ、ポッと自体が熱くなるんでしたっけ、そう、不器用ですから、熱々です。あとだいたい宿配信でやってる定番のことってもう終わりましたかね。明日の予定は特に説明するまでもないですよね。淡路島がこうあったらこの辺りにがいて、でシュッと上がるだけです。ただまあ山の中ちょっと通っていこうとしてるんで、そっち側の方をどんだけ寄るかをちょっと明日の朝の体の、足とか体の体調と、あとは何時に宿出られたかによるかな。あ、ちなみに宿はですね、500円で 朝ごはんを頼んでます。明日はですね、朝ごはん7時に食べようと思ってるんで、早くて8時か8時半か9時ってところかな、9時には始めたいと思います。これ個人情報入ってないよな。はい、魚玉、あ、魚卵ですか、ん、淡路島の、あ、勾配の、あ、じゃあどれか1個しとこうかな。イアスさんから聞いたのがなんだっけ、日焼けしてますよ、シャレならないです、ほら、いや、もっと早く寝た方がいいんですけどね。プリンスは本当になんか、有料放送のカード、あ、これか、あちち、あちち、あ、ジェノバラインで出ます。あ、うん、金魚、あ、手が綺麗。これウェブカメラっていうのはですね、かなりシワ隠すもんなんですよ。あのプリンスじゃない系列でした。来てみると普通の街 のビジネスホテルって感じでした。興奮してこの方は、ん、薄皮、ん、わ、いや、写真見せてもらったんで、うん、5000円、え、5000円って何でしたっけ、ああ、宿か、それはちょっと斬新ですね。うん、あ、メガネ、これ品種進まなかったです。これ新しいやつ、上半分だけのフレーム、縁なしはですね本当に壊れやすかったんで、エアリストっていう高いやつ使ってたんですけどね、この内側の鼻のところが3回ぐらい壊れてもうさすがに諦めましたね。あ、いや、次役ないです。じゃああと20秒ですね。じゃあこの後また顔がテカってるんで、もう一遍顔洗ってから早めに寝ます。あ、あとバッテリー交換しないと。じゃあお疲れ様でした。また明日。ありがとうございました。